はい、俺です。今日はウィッチャーを進めていきたいと思います。こちらね、ウィッチャー3、10周年ということでね、まあ2周目なんですけどね、自分これ何度やっても面白いという話でね、ちょっとねそろそろ、クエストの方もね中盤ぐらいかな。なんでね、まあ DLC 本編、DLC 含めないで本編はね、まず中盤ぐらいなんでね、細かいクエストもだんだん終わってきて、もう次はスケレッジ突入かなというところでね、進めていきたいと思います。そうですね、とりあえずね、スケリッジに行きますかね。もうここら辺で、ノビグラドでやったね、クエストはもうほとんど終了してるんでね。どうだろうなって感じですよね。本当に。船長、船長女、いいじゃん。この船の船長は目の前の女よ。そう、私女だてらに船長ってわけ。驚くのも無理ないわ。そうですね、スケリッジまで行きたい。この船じゃ無理。金は払う。島の連中が船を襲ってる。危険を犯したくないの。行ったことはあるのか。いい、島の奴らはどんな船も襲うの。奴らの嫌いな相手ニルフガードが襲われることが多いけど、結局見境なしよ。私の船も一度襲われてめちゃめちゃ好き勝手にされちゃったのよ。もう死ぬまでスケリッチはゴリゴリだわ。マジか、こいつこの女性船長にな、受け取ってもらってちょめちょめしたかったな。あ、こいつか、こいつか。今日探しちゃったじゃん、お前。そんなとこで何覗いてんだよ、お前。本当に気になるな。超覗いてんじゃねえか、お前。すげえ覗いてんぞ。なんかいんのかな。あんまいなそうだけどな。この船の船長か。それがどうした。どっちにすりゃいいんだろう。スケリッジに行きたい、用がある。泳いで行きな。島の連中も黒の軍団もみんなあの辺りの船を襲ってんだ。今じゃ誰もあそこには行こうとしない。頼む。奴らとは取引できるし、そうすれば襲われない。そうしてる船もあるはずだ。そうは思えんな。ただアトロポスって船のウォルバーストーンなら分からんぞ。嘘つきの盗っ人だ。海賊と取引してても不思議はない。なるほど。そいつはどこにいる。自分のブッダゴーやさ。そうでなきゃゴールデンスタージョンだな。フラスコがいないか聞いてみな。ここにいるんだよな。いた。待てよ、そんなんですね。ウォルバーストーンか。アトロポスの船長の。それがどうした。ウォルバーストーンの船長のアトロポスだったらどうする。スケリッジまで行きたい。アトロポスでアドスケリックへ行く予定だ。穀物を運ぶのさ、内緒だぞ。金は持ってるかい。金なんかいくらでもあるぜ。ほら、これで足りるか。牛の金玉みてえにずっしりだ。いつ出発する。すぐは無理だろう。立つのがやっとじゃないか。ウォルバーストーン様はシラフでは船に乗らん。船が揺れれば俺も揺れる。
船酔いとは無縁さ。さあ出航するか。さあ大人がいい。行くぞ。まずは乾杯だ。追い風に幸運に、そしてわがアトロポスの頑丈さに。怒りをあげるぞ。マッチしてますね、キャラクターと。やべ、敵がいっぱいいるじゃん。どうした、おじけついたか。これ全部頑張れ頑張れ、お前ら頑張れ。おい、そっちじゃねえ。ってのもちょっと痛いね。アラジが来るぞ。おお、高め。船を片手に乗っけろ。寄るな、殺すぞ。死ぬのは怖くねえ。ここはアードスケリッグか。なんでわかる。アンクライト一族のものを身につけている。それが理由だ。アトロポスに乗ってきたのか。ああ、お前たちと取引していたはずだ。お前たち、ルゴスとは何か話をつけてたかもしれんが、クラフはそんな話には乗らねえよ。この辺りじゃよそ者の船は歓迎されないぞ。それでスケリッチに何の用だ。女魔術師と約束がある。デンガーバーグのイエネファーだ。アードスケリッグにいるはずだ。ケイヤトロールドに魔女が住んだ。クラフが呼んだんだ。そいつのことかもな。トゲのある言い方だな。耳がいいな。みんなあの魔女がクラフを丸め込んでるって話してる。みんなをこき使ってやがるんだ。嫌がらせしてるって噂だ。まあ魔女だしな。会ったことがあるのか。どんな見た目だ。なあ、白と黒の服を着てる。胸がなきゃぶち上げられたシャチと見分けがつかないぜ。どんだけ女に飢えてたって、あいつだけは海に放り出してやりたいってやつは多いだろうよ。別に悪人ではない。よく知らないだけだ。そう言うならそれでいいさ。道は知ってるのか。見つかればいいんだが。北だ。
それから橋の手前で西の入り江に向かえ。今日は族長が港にいるはずだ。お前が探してる女魔術師もそこだろう。助かるよ。よし、ちょうど。あ、トロファース。危ない。行っちゃダメだから。あ、力の場だ。そうだ、ここにあるんだよね。スケリッジ編突入ですね。力の場だ。